はい、どうも始まりました。ソーマン TV が闇社会をぶっ壊す最終章パート2ということでね、前回 K さんのインタビューしてきました。で、K さんっていうのはね、地上波だったらクレイジージャーニーとかね、もう終わっちゃったけどね、番組好きだったんだけどさ、あとはアメバ TV とかにも出てるし、BS だったらバズーカとかさ、田村淳の地上波じゃ流せないだっけ、そんなやつにも出たりしてね、もうほんと著名人の方でね、話してることもかなりね、インテリ系でスマートなことを話しててね、言ってることもかなりかっちょいいことをバンバン言ってる人なんでね。で、結構インタビューしてもらってね、サービス精神もかなり大きい人だったんでね、ちょっとインタビューするつもりが30分近く長いね、トークになりましたので、何回かに切ってお話ししていこうと思います。で、ソーマンの話なんかよりもね、K さんの話聞きたいと思うんでね、最後までチェックしてくださいね。で、このボタンが、このチャンネルがいいと思った方は、グッドボタンとチャンネル登録、ぜひぜひよろしくお願いしますね。じゃあ、見てください。どうぞ。どうぞ。はい、どうも、ソーマン TV です。ではですね、先ほど K さんのマリーナの方に行って、台風の影響とかっていうのを、見させていただいて、動画として比べさせていただいたんですけども、実際にですね、その K さんが今日主催している、ハロウィンパーティーに、お邪魔させていただいているんで、そこで一緒にインタビューさせていただければなと思います。では、直接聞いてみようと思います。お久しぶりです、K さん。よろしくお願いします。はい。ではですね、ここが K さんが、ホームとしてる場所ですかね。ホームっていうか、その子供たち遊ばしたりとか、はい、居場所のない子供たちがいる場所ですね。あ、そうなんですね。はい。今そういった子供たち、ちょっと見ながらですみませんね。子供や未成年を対象としたボランティア活動とかチャリティー活動っていうのをやっているっていうことでお伺いしたんですけど、どういったものが主な活動内容なんですかね。うちは全般に全ての相談を受けてるんで、うつ病から始まって、はい、そういう児童虐待とか、なんですかね、育児放棄も含めて、はい、その子供に関することは全て、で大人の人のそのなんていうんですかね、引きこもりだったりとか、はいはい、うつ病の人のカウンセリングとかもやってるんですね。あ、うつ病の人も。はい。でこれ始めてから自分始めて今16年。16年ですか？そう、16年やってて、はい、で NPO 法人っていうのをなんですかね、NPO 法人をできてからは今で4、5年目なんですね。なるほど。はい、じゃあ今は NPO 法人として活動できてる。その前までは個人としてやってたんですね。あ、個人でされてたんですか？はいはいはい。ああ、そうなんですね。はい。で、ニュースで見るレベルぐらいとかネットで見てるレベルしかちょっと僕たちは分かんないんですけど、実際の声としては児童虐待とかっていうのは年々増えてきてはいるんですかね、感覚値として。正直言って結局テレビで、いじめの問題をやるといじめが増えるんですね。はい。だからそのメディアの発信するものが伝染していくって言ったらおかしいですけど、真似るんですよ。だから児童虐待がめちゃくちゃテレビで取り上げられると、はい、児童虐待する親が増えるんですね。なるほどですね。だから自分はよく報道ステーションとかそういう人たちによく報道の仕方を気をつけないと、それが感染して増えていくんで、はい、伝え方を間違えないように伝えてほしいってことを言うんですけど、はい、やっぱなんですか、そのテレビは、やっぱ視聴率を優先しちゃうじゃないですか。はいはいはい、だからどうしてもなんですかね、オーバーにテレビで放送する。はい。そうですね。はい、それが自分は良くないんで、今回じゃあどうやってやればそれが少なくなるかっていうので、今のそういう世代の虐待をしてる世代の親たちが支持してるアーティストたちに曲を作らせて、はい、その児童虐待がなんでダメだっていうリリックを作らせて、はい、それを歌にさせて、今発信するような準備をしてて、はい、そしたらたまたま知り合いにそういうドラマの
監督がいたんで、はいそっちの人と話したら、じゃあ脚本を書いて、それが良ければ、なんていうんですか、じゃあドラマも一緒にやっちゃって、はい、そうすると影響力があるんじゃないかっていうので、今動いてる状況ですよね。なるほどですね。はい、ありがとうございます。で、児童虐待っていうのは、増えていて、そういったところで、メディアを通してじゃないですけど、気をつけて、報道していこうかなっていうところなんですけども、よく言われているのが、平成世代の、子供だった人たちが、どんどん20代前半とかで親になってしまって、でそれで、子供のまんま親になったことによって、体罰っていう形になってるっていう声が結構大多数の声だったりするんですけど、自分が見てて思うのは、はい、結局若い時に知り合って結婚します、はい、うまくいきません、子供できちゃいました、だけど別れました、でやっぱね、なんですかね、遊ぶ方が楽しいから、はい、女の子とも子供がいても子供がいて遊びに行ったりするわけじゃないですか。そうですね、そこでまた今度違う男の子に知り合う、はい、でやっぱそれでねできちゃうじゃないですか、でそれでまた一緒に生活をするけど、その男の子は自分の子供じゃないわけですよ。はい、でもう結局その男の子はその女の子好きだけど、別に子供が好きなわけじゃないんですよね。そう、はい、だからやっぱすごい邪魔なんですよ。だから例えば子供がすることに対してすごいイライラするわけですね。はい、で最初のうちは口で「お前静かにしろ」とか「ねお前何やってんだ」って行くのがだんだんエスカレートしていく、はい、で一回手を出すともうやめらんない。一回やってしまうと繰り返してしまう。で自分のところにもやっぱ無料相談でやっぱメールが毎日何十通ってくるんですね、はい、でその中でもやっぱ児童虐待をしちゃってるんだけど、このまんまだと自分で子供を殺しちゃうから助けてくださいってメールがいっぱい来るんですね。それは自分はもうこの住所のところの児童福祉事務所にとか所轄の警察に連絡をして、今こういう状態だからすぐ保護しに行ってくださいっていう連絡を自分は入れるんですよ、そういうのが来るってことは結局もう自分で一回手を挙げちゃうともう止まらないんですよね。エスカレートしていく一方なんですよ。だから本人もそれが自覚して、悪いことしてることは分かってるんですね、だけど歯止めが効かなくて、エスカレートしていっちゃうんですね。最初頭コツンって叩いたのが、ね、かかとで顔を踏んづけちゃうレベルまで達しちゃうわけじゃないですか、本人もこのまんまだと私冷静になった時に殺しちゃうっていう感覚が出てくるわけですよ、その時点で自分のところに相談に来るんですね。もうその段階とかで自分でやばいなと思ってブレーキとして K さんのところに、でどうしたらいいですかって言うから、結局自分は例えばじゃあそのメールの住所を見ると、じゃあ北海道だったらね一瞬で行けないわけじゃないですか、だからそこの最寄りの警察所轄を調べたり、そこの管轄の児童福祉事務所に連絡をして、すぐ保護に行ってくれって言っても、それでもそういう児童福祉事務所とかが結局なかなか動かない。やっぱりそうなんですね。で警察に自分がもう本当にお前らふざけんない、ね、じゃあお前らこれその子死んじゃったらお前ら責任取れんのかってそこまで言わないと警察も行かない。だけど警察はそこまで自分が言うと行きますね、そうなんですね。とりあえず家まで行ってピンポンは鳴らしてくれますね。やっぱりそれは K さんの名前があるからそこまで言えばっていう。いやそれは関係ないですかね。一般の人でもそこまで言えばそこまでしつこくできれば。なるほど。結構それにはじゃあ何回も何回もつか自分では切らないですから、行くっていうまで。なるほどですね、もう粘るっていう形ですね、で5分10分経って、どうだったって確認の電話も入れるんですね。でまだ行ってませんって言って、やっぱお前らふざけんなっていうのを何回も繰り返して、で行かせるまでは自分も電話をするんですよ。本気に気長くずっとっていうところですね。でK さんのところに来る相談内容の中で、一番多い内容っていうのはどういうのが多いんですかね。だからさっきも言ったように、メディアでニュースが流れてて、いじめの問題がテレビですごい放送されると、いじめの相談がいっぱい来ます。で虐待のニュースがいっぱい流れると虐待の相談がいっぱい来ます。で家庭内暴力のが流れるとそういう相談がいっぱい来ます。
で、基本的にもう何年もずーっと16年やって、はい。ずーっと切れないで来る相談は、うつ病と引きこもりですね。あといじめですね。ああ、まあ、それは、それはもうそうですね。延々と終わらずに、毎日誰かしか来ますね。なるほどですね。いじめ、まあ、うつ病と引きこもりっていうのはなんとなくちょっと近いようなイメージではあるんですけど、でもいじめも、うん、なんですかね、ただいじめっていうとやっぱ小学校、中学校、高校、そういうね、子供のいじめっていうのがあるじゃないですか。はい。自分のところに来るいじめは50歳とか、もう一般の、例えば防衛庁の管理職の人が部下にいじめられてて、はい。このままだとノイローゼになっちゃうから、Kさんちょっと、なんか、対策を教えてもらえませんかとか、はい。どうやったら強くなれますかとか、はい。そういう50歳ぐらいの人も相談に来るんですよ。あ、そうなんですね。はい。いじめイコールなんかもう学校っていうイメージだったんですけど、そうじゃないんですね。もう今はもう会社で、はいはい。大人のいじめが多いですね。あ、そうなんですね。はい。なるほどですね。結局、はい、管理職の人が、ね、昔だった管理職の人に右に習いで絶対だったじゃないですか。はい。今はもう若い人たちは何が管理職だよってなっちゃうわけですね。なんかあったらすぐパワハラとか言って、はい、だから結局部下の方が強くなっちゃって、それでね、4、5人で固まって圧力かけられちゃうと、ね、結局上司いじめになっちゃうんですね。あ、そうですね。今の時代はそういうの多いかもしれないですね。それも最近多いですそういね。った子供とか未成年、まあ、K さんへの連絡の仕方を知ってる方はまあいいと思うんですけど、そういう連絡を先わからない方っていうのは、グッドファミリー、グッドファミリーっていうのでネットで検索してくれると、はい、うちの無料相談サイトが出てくるんで、そこからメールで問い合わせで相談っていうところをしてくれれば、はい、無料で自分のところにメールが流れてくるんですよ。英語でグッドファミリーですよね。しかも何でも、カタカナでもグッドファミリー、英語でもグッドファミリーって入れれば、はい、うちのホームページが出てくるんですよ。でそこに相談する、はい、無料相談っていうのがあって、そこで無料相談をしてもらって、名前、メールアドレス、電話番号、住所で相談内容、はい、で住所と電話番号を書いてない人ははい、返事しないです。基本聞きました。皆さん、住所と電話番号は書いてくださいね。はい。助けようがないんで。そうですよね、はい。いたずらかもしれないですね。そういう人たちのは返信してないです。ああ、そうですね。はい、まあ、本気度が伝わらないとっていうところでですね。はい。じゃあ、K さんにつながるのはそこのグッドファミリーのホームページからご相談させていただけるっていうところですね。はい、ありがとうございます。で、K さんの経営してる、先ほど取らせていただいたマリーンなんですけども、あれと、マリーンと、こういった事業虐待とかの関係性とかっていうのはあるんですか？もともと。はい、ということで、今回はここまで。次はですね、パート3、最終、ぶっ壊しシリーズの最終章、パート3で、流しますんでね。次流すのはですね、結構もうすぐパッと、上げれると思うんで、そっちでも見てください。じゃあ、よろしくお願いします。またね。このボタンがいいと、このチャンネルがいいと思ったら、グッドボタンとチャンネル登録してね。